今頃、磨きとか進めてるかね。ご飯とかご飯食べた。みんなはご飯食べましたか。なので、はい。もうそろそろ食べましょうか。はい。ではそろそろ島根校の準備ができたと思うので、みんなさっき練習してみたいに島根校呼びませんか。じゃあ本番行かせていきましょうか。じゃあ本番ですよ、行きますよ。はい、せーの、島根校。島根校の登場です。今からステージをしますので、ごめんなさいね、この辺を前にね、はい、ごめんね、ここからね、前に出ると、手足を踏まれちゃうから、いいかな。はい、よかったらね、前のお友達、お座りかしゃがんでくれるか、うん、そうそうそう、ジャグジャグ。はい、じゃあ始めようか。はい、それでは皆さん、こんにちは。はい、元気いっぱい挨拶ありがとうございます。それでは改めまして、島根県観光キャラクターの島根っ子です。みんな島根っ子のことを知ってるかな。知ってる。もっとありがとう。持ってる、ありがとう。島根っ子のことをよくみんな知ってるみたいだよ。嬉しいね。じゃあ島根っ子の紹介は省きたいと思います。置いといて、そうだ、島根っ子、島根っ子5月のね、5日に何するんだろう。何してるんだろうな、これ。伝わるかな、伝わるかな、伝わるかな。あのね、じゃあみんなはね、ちょっとわからないかもしれないけども、10年に一度 の日本三大船神事の宝蘭縁屋というのが松江市で行われます。ここがね、出雲市っていうところで、ここから車で1時間ぐらいのところが松江市になります。こちらの方でね、船のお祭りです。そのね、結構きらびやかな船のお祭りをするんですけども、この宝蘭縁屋が10年に1度するんで、島根っ子実は5月の5日に島根っ子のお家、島根っ子のお家がどこにあるかが分かる人は少ないね。はい、じゃあこの島根っ子のお家も説明しておこう。島根っ子のお家は松江城は分かるかな。お父さんお母さんに聞いたら松江城はきっと分かるはず。松江城の、前あたりに島根、物産観光館、観光物産館か物産観光館だし、はい、物産観光館ね、ここの2階に島根っ子のお家があります。こちらで5月の5日にそのホームエリアのね、お勉強と題してイベント、島根っ子でのイベントを行いたいと思います。で、よかったらね、こちらの方にも皆さん遊びに来てみてください。もしね、このイベントについてわからなければ、島根っ子の公式ホームページ、島根っ子の部屋に登場スケジュールというのがあります。こちらの方を見てもらえると、5月の5日に島根っ子宝蘭縁屋にゃだっけ、
っていうタイトルの、イベントがありますんで、よかったらそちらをねチェックして遊びに来てみてください。はい、じゃあちょっと難しい話してもね、ちっちゃいお友達はポカーンとね。うん、何何、うん、せっかくお友達来てるから一緒にダンスして仲良くなりたい。そうね、じゃあみんな島根っ子の歌のダンス知ってる？知らない。知らない。じゃあサビだけ練習しよっか。じゃあみんなちょっと座ってもらったけど、タッチしてもらって島根っ子の歌のダンスをしたいと思うんですけど、あのまずね、サビの部分、サビの部分もね、ちょっとね危ない。ちょっとね、島根子ちょっとバックしてるんでね。はい、ちょっとすいませんね、生まれちゃいますんで。はい、じゃあサビの部分をね、まず練習したいと思います。じゃあ島根子をね、まず見てくださいね。はい、行きます。はい、じゃあまず右手を1回転、右足も一緒に上げます。はい、左手1回転、左足も上げます。はい、胸の前でくるくる腕を回して、はい、猫の耳、はい、胸の前で手を合わせて右左、はい、胸の前でハートを作って引き出します。はい、くるっと回して、はい、猫のポーズ。はい、もう一回、はい、右手を1回転、右足も上げます。左手1回転、左足も上げます。はい、くるくる回して、はい、猫の耳、はい、手を合わせて右左、今度ね、ここが違うの、なるほどのポーズ、なるほどのポーズ。はい、で、くるっと回って、はい、猫のポーズ。はい、サビはまたこれだけです。踊れるかな。サビの部分はね、これだけなんだけど、他の部分はね、みんなが一緒に踊ってくれる、できるぞ。じゃあね、テンポがね、ちょっとだけ早いけど大丈夫、みんな楽しく踊ってくれたら大丈夫なので、できるかな。はい。はい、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 それでは島根っ子の歌のダンスを踊りたいと思います。ミュージックお願いします。Thank you.